はい、今日の目標は。今日はしっかりタイム出して頑張ります。はいよ、頑張れ。はい、今日の目標は。新しい靴になれることです。あ、そうだね。無理しないでな。頑張れよ。はい。コーナーでバタバタしないで丁寧にやること。そうだね。それを心がけてね。はい、今日の目標は。今日の目標はエンドランスを良くする。お、頑張れよ。いいぞいいぞ。はい、今日の目標は。まだわかんない。まだわかんないか。じゃあ頑張る。な。よし、今日の目標は。腰安定させて一歩大きく滑れるように。そうだね。よし。はい、今日の目標。コーナーで左足を大きく一歩踏み出して乗り出してはいよ。オッケーオッケー。はい、今日の目標は。いろんなコースで動けるようによし、オッケー。すぐ追いつく、すぐ追いつく。0.7。0.7。0.9。と4回。0.8。あと3回。0.8。あと2回。0.7。ラスト 0.6。
3.0。ラスト。あと2回。0.0。ラスト。はいた。そうだ。8.1。7.9。いた。はい、ここまでここまでここまで。ガッ。いった。それ。来い。ガッ。それ。いった。8.1。7.8。ガッ。それ。ガッ。はい、そこからアップアップアップ。ガッ。ガッ。スレッ。7.6。
7.7。7.6。8.2。7.4。後ろはやんないぞ。後ろは引っ張られるだけだぞ。はい、交代。